野村監督が実体験した本当にあった怖い話。現金派だった野村は、幸代夫人と再婚後、夫人が一切現預金を管理し現金を持たせてもらえず、クレジットカードだけ持たされていた。ある日、一流ブランド店に行き店員に言葉巧みに買わされてしまった野村。クレジット明細書にサインしてと言われたが、野村はクレカの仕組みがわからず、カードを見せてサインしただけで、なんで商品をくれるんだろうと思っていた。そして利用明細が幸代夫人の元に届くことを知らず、いつどこで何をいくら買ったかが、すべてバレてしまい夫人から追及され、俺の後をつけてきてるやろ怖い女やなと言った。さらにキャッシュカードで現金を引き出す際、暗証番号が必要であることも知らず、選手がやると、お金がジャージャー出てくるのに、自分がやるとなぜできないのが不思議だったという。